ベルンハルトも内向の刃突きうなて我が必殺剣受けてみるがいい。風よ集いて竜巻となれ。この私を世の中まだまだ知らないことだらけだよ。勉強した甲斐があったかな。勝てるとでも思っていたのか。
先行よ、おとなしい。内向の刃スキルが闘気の渦巻き起こる。風よ